TOKIO の松岡昌宏が26日放送の時をかけるに出演し、グループを脱退した永瀬智也と山口達也さんへの思いを語った。この日は2人体制となったキング&プリンスの永瀬廉と高橋海人がゲスト出演。永瀬はメンバーが減ったことで楽屋もちょっと小さくなりましたと明かしたが、高橋と飲みに行くなど関係が濃密になったことや、抜けたメンバーも合わせた5人の LINE グループが今もあることなどを明かした。抜けたメンバーへの思いを語る場面で、松岡はこれはキンプリの2人が来たから言うわけじゃないけど、我々 TOKIO だって山口に対する気持ちも永瀬に対する気持ちも変わってないっちゃ変わってないからねと言及。ずっと未来永劫永劫やっていくのはおそらくどこも無理なの。必ず形は変わっていくけど、その時にどういう風に自分たちがいるかの方が大事とし、山口に対するリスペクト、永瀬に対するリスペクトっていうのはこの3人、松岡、国分太一、城島茂は持っていると語った。